ちょっと遅くなっちゃったんですけど、ええ、前園さんがお誕生日を迎えられたということで、ああ、いや、そんなもういい、はい、そういうのはもういいんです。今回は、ええ、まあ、プレゼント企画でございます。でもそういうのはなんか恐縮しちゃうから。何でも言ってください。何でも、なんか夢叶えたいんで何でも言ってください。いや別に そんなないですよ。そうですよね。空を飛ぶことですよね。してないね。はい、唯一テレビの中で NG 出してるのが、はい、まあ、スカイダイビングとかバンジーで高所恐怖症なの。これも本当に、これはね、本当に申し訳ない。これはね、多分飛べない。今までいろんな人に見下されてきたじゃないですかね。今度は空からいろんなやつら見下してやりましょうよ。確かに、確かにね、じゃない。確かに。一旦ここでちょっと飛んでみましょうか。どういうこと？飛んだら大体、はい、やるやつあるじゃないですか。そこについてる感じ？それじゃあ、いきます。おっ、ゾン！あ、ちょっとごめんなさい、そのままでいいですか？すいません。あの、ワープした時に次の画角を押さえとかないと。あ、はい、あ、はい、そういうことな。そうです。着きましたね。着きました。ここ何すか。これフライステーションって書いてあるから、はい、ここでなんかその準備をしていくのか、はい、でももう飛ぶ、明らかに飛んでますから。飛んでますね。なんか落ちやそう。肉棒の父チャップアップ。いらっしゃいませ。いつものチャップアップね。ママはさ、頭皮ケアしているメンズどう思う？好きかな。ルーさんみたいに頭皮ケアしてる人。チャップアップもう一本入れちゃおうかな。はい、喜んで。ウルトライク毛剤チャップアップ。こんにちは、よろしくお願いします。こちらなんですけど、インドアスカイダイビング。インドアスカイダイビング、はい、ここの施設のインストラクターの方にちょっと教えていただかないと。無理ですから。よろしくお願いします。さっきからもずっと見えてたので、あの、なんかテレビで見たことあるんですけど、こう浮くやつですか？そうですね。はい、人工的に風を起こして、それに乗って、はい、浮いたりとか、アクロバットの技とかしたりして、スカイダイビングに近いとか。世界では結構大会とかも開かれてるぐらい大きなんですけど、さすがにオリンピック競技とかではないですよね。オリンピック競技を目指してはいます。目指してるんですか？お、じゃああんまり日本でやってる、まあ、プロの方みたいな人はいない感じですか？日本だと今競技人口は。あ、橋本さん、橋本さん、はい、なんか見えました？あれ事故じゃないですか？え、あれ何ですか？あれどうなってるんですか？方たちはスカイダイバーの人たちなんですけど、あれも一応なんかその技というかちゃんと意図的にやってるんですか？あ、そうです。自分でコントロールしてる。やば、はい、前園さんには今回あちらをやっていただきます。いや、あちらってあれできるわけないですよ。どうなんですか、その高さ的には。うまくいけば大体10メーターぐらいやろうかなって。今日思ってる、ちょうど中澤雄二ぐらいですかね。中澤、そうだね、中澤、ドログバぐらい。ドログバ。おじさんだけど、インドアスカイダイビングで遊んでもいいですか？おじやそ。最初、まあ、どうやるかがわからないと思うので、一旦ですね、はい、前園さんにはここまで目指してほしいよということも含めて、福岡さんに一回飛んでもらいましょうか。実際に見させてもらったら一番いいですね。はい。はい、わかりました。バカじゃないの。あの、何の参考にもならない。
どんな技からやってみます？違う、技ないよ。もうこれよ、これ。俺の技はもうこれ。まずこれができないとだって話にならないわけですから。はい、それが基本になる。まずは基本ができないと何事もそうですけど、ダメですよね。はい。落ちやそう。どうでした前園さんは。いや、すごい上手いですね。ね、あそこまで手を離せないです。気持ちいい感じもあるけど、まだちょっとやっぱ怖さっていうか、はいはい、恐怖の方がちょっと。すごいですね。じゃあ次何の技いきますか。ちょっと、いや今の精一杯よ。次いけるぞ。次って何ですか。次って。今の姿勢完璧だったんで、あれできれば高いところまで一緒に行けます。なんていうやつですか。タクシーフライを。タクシーフライ。僕は生きていますか。準備ができる前にもう上に上がってました。心の準備ができる前にもう上がってました。なるほど。ここに来ないと体験できないと思います、はい、もう終わろう。落ちやそう。そうで、ゴーって音がうるさいんで、声が入ってないんですよ。あのリアクションが。うわ、すごいみたいな。ワイプで入れるんで、ちょっとリアクションしてる感じをいただいていいですか。リアクション。はい。タクシーフライやってて、いきますよ、スタート。うわー、上がった。やっば、高っ。うわー、ちょっと見て、下に降りてるよ、これ、やばい。うわ、上がってるよ。上がって、また上がった、上がった。もうちょっと風感じ、もうちょっと風感じるはずです。回ってるね。回っちゃったね、もう俺も。もう降りて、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 よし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 。いいね。いいね。使わないでしょ。こんな余裕ないんだから。はい、いただきました。おじやそう。改めて今回誕生日企画だったわけですが、はい、どうでしたプレゼント。僕高所恐怖症なんで、まあ、一生そういう体験はできないんだろうなと思ってたけど、思うように少しでもこう動けてきたら楽しいんじゃないかなとちょっと思ったよ。料金とかどうなんですか。その時間とか料金。初めての方は、まあ、1フライトが平日4,500円、休日だと5,000円、はい、スクールっていうのがその体験が終わったら22,000円で10分間コースとか。10分間コース、はい、じゃあちょっといいプレゼントになったということで。いやそうですね、多分自分じゃ来なかったことなんで、はい、おそらく、はい、こういう機会をもらって、うん、ちょっといい経験ができました。はい。あれ、いや、プレゼント渡したじゃないですか。プレゼント僕ら渡しましたよね。うん、うん、ありがとうございます。はい、あ、はい、それが聞ければいいです。はい。ありがとうっていうのね。
プレゼントもらったらありがとう。いや、そう、そうですね。いや、すいません。はい、自分では多分、足を運ばなかったところを、はい、こういう機会を与えていただいて、はい、本当にありがとうございます。はい。どういたしまして。はい、また一個ね、前園さんの趣味が増えたということでありがとうございました。はい、じゃあ今回はちょっとインドアスカイダイビングはトンビになれる遊び。浮いてるから。うわー上がった、やば、高っ、うおー、ちょっと見て、下に降りてるよ、これやばい、うわ上がってるよ、上がって、また上がった、上がった、もうちょっと風感じ、もうちょっと風感じがです、回ってるね、回っちゃったね、もう俺もう降りて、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 よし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 、ああ、ああ、ああ、